テニプリも死ぬほど見てたよな。見てたね。なんかスマホか同じタイミングでテニスの王子様にハマってた時期があって、でも本当にやばくて、その時の日曜日ってスバルRPG 実況するでしょ、月曜日ってスバル休みじゃん。そうね。だから日曜の RPG 実況終わった後におかゆの家に夜から合流して朝方6時までテニスの王子様見て、次の日休むっていう。確かに。でも今年あれだよ、新手に3期来るからね。やるテニプリ合宿再開や。どっちの家で合宿するの？まあでも大体合宿は僕ん家だよね。そうだね。なんか遊びに行くことあるけど、スバルちゃん家に。でも合宿系はスバルの家はあれだよね、短期決戦用だよね。今日は2時間。なんかスバルちゃんがさ、スバルちゃん家に行った時、スバルちゃんが言ってた言葉、いまだになんか忘れられない言葉があるんだけどさ、スバルんちは背もたれないからさっさと帰れていいだろうって。違うよ、それはなんで覚えてる？いや、覚えてる、そのさ、おかゆの家は良くも悪くも居心地がめちゃめちゃいいわけ。悪くないだろ。だけど、まあ僕100% いいんだけど、いい意味なんだけど、もうだから一回ね入り浸るとね、帰れなくなるよマジで。ただスバルの家は必要最低限のものだけあるやん。なるほどね。おかゆの家はずっとね朝までいちゃうけど、スバルの家はもうみんな疲れてさ、分かるんよ、その家主としても。あー、みんな疲れてるなって。疲れるけどこの家背もたれねえなってなって、そろそろ帰るかってなる空気を出しているからいいでしょ。なるほどね。そういうこと。まあみんなも忙しいだろうしってことね。みんなも忙しいだろうし、その決着がつけやすくていいでしょっていう。ああ、なるほど。タイミング見計らいやすいしね。そう帰るタイミングとかもね、悩まなくていいよっつって。なるほど。気使ってんだか使ってないんだか分かんないな。めっちゃおもろかった、あれ聞いた時に。どんな開き直りのあれなのみたいな。誰も何も言ってないのに、スバルに背もたれないからいいだろう。もうさ、大好きなんかもう。まあでもね、そういうこともありましたということですよ。ああ、皆さんありがとうございますね、マリオ。ありがとうございました。ありがとうございました。